鳥取は右ライムグリーンのユニフォーム、奈良は左白のユニフォーム。西山出身の笛が吹かれて、まずは奈良クラブのキックオフです。左サイド加藤には届きませんでした。吉野浜周りを見てフォローに行った沢上、中を使う不幸運の左足弾いた後こと中から左足で一閃しました。5番の鈴木が出ます。アドバンテージを見ている。さあ10番の田中、右足を振ってきた、先制奈良クラブ。前半の17分、今シーズン5点目、浅川隼人、アウェー奈良クラブ先制0対1。ブリアン監督左手拳ガッツポーズ。浅川が粘りました。まずは高い位置でボール奪った、その後です山本の展開。ここは一度ちょっと中途半端になりました鳥取の守備です。そこをすかさず浅川、高さも非常に分があるという奈良クラブ。今年 J3 に上がったばかりのクラブです。胸コントロール、先田、酒井だ、酒井落として上げてくる、正面だ、シュート、29番の浅川、今日ツーゴール。奈良クラブ0対2、後半の8分、突き放しにかかります。浅川今日ツーゴール、見事に崩してみせました奈良クラブ。酒井が落として左からワンタッチで上げて、理想的な展開。奈良クラブ鳥取の守備陣を崩して0対2。今日浅川ツーゴール。奈良クラブボールを奪った、奈良がボールを奪う、鈴木は戻る、足をかける、ノーファール、ここで笛、もうゴシゴシとしてイエローカード、セセが2枚目のイエローカードで退場。後半の9分、このプレーです。足に行ってしまった、富樫開いています。ちょっとゴールまで遠い、そんな距離感。もう1回不幸運です。戻して鈴木、真下に、右は田中、真下に見打ってきた、キーパーナイスショット。最後は後ろ向きのパスで終わりました。試合終了0対2、奈良クラブが3連勝、 J 参入後初の3連勝です。